はい、こんばんは。買い物せいです。いや、薪ストーブ最強っすね。いや全然よく燃えるもん。それに比べると、ホイールくんはちょっと力不足だという感じなんですけど、もうちょっとでも焚き火楽しみたいかなっていう欲があるんで、ね、行ってみたいと思いますが、今のところ全然こっち燃えるものすごいっすよね。キャプテンスターとかよかったかって、はい、今のところ暗いですね。ちょっとね、こっちをもう一回火を入れていきたいとは思いますが、細かい枝がまずないですよね。もうないですよ。で、鉄板ももうね、頑張ってくれたということでお疲れ様でしたね。でもちょっとやっぱポーランド軍のテントが燃えないかどうかが心配ですが、ちょっと今のところ大丈夫ですね。いやー、なんかほんと寒いっすわ。白い息しか出ない。まあでもこれが冬キャンなんで、そこはねしょうがないか。しょうがないっすが、すげえな燃え方が。はい、なんでちょっとこっちこれでも使ってみようかなね。ちょっと達人らしいね動きをちょっとね見せないと、やっぱりねいつもなんだ文化だとか言ってさ言ってますけど、ちょっとここはねこうやるんだよみたいな、今ちょっと分かってないですよ。別になんかマニュアルを見てとかそういうのも全く分かんない。とりあえずつくんじゃねえかっていう意気込みだけでいきたいと思いますけど、つくのかな。あ、そうか、ティッシュか。やっぱりティッシュか。ティッシュもあった方がいいね。こうです。もういい加減ね。あ、もうちょっとほぐしたいな。もうちょっと粉っぽくして、ちょっと粉を落として、いかないですね。ここにつかないの。いや、これは数奇だ。どうかな。めんどくさくなってますね。違うんだよな。こうじゃないんだろうな。これ映るんだよな。もうちょっと細かいの。これ。これでもいくのか。なんかない。なんでいかないんだろう。とりあえず花火を起こしてみよう。これつくでしょ。つかないの。
ぱライターかな。あ、ちょ。こんだけやってつかない人もいないですよね。違う、飛ばさなきゃダメなんだよ多分。すり方がまず俺はいなんかないの。とりあえずライターでいいよね。我慢も限界なんでライターでいかしてもらいます。ほらついた。そうですね。ほら最初から使えばいいんですよこうやって。結構テント内ここら辺でやるとまたバスター使おうかな。バスターあったバスターでいいよもう。はい、一件落着ですね。もう一回燃やしましょうこれ。やっぱ燃焼効率はやっぱ自分の作ったソロストーブの方がいいかなとは思うんですけど、まあ、かまどみたいな感じでね。組み方を考えさせられるかまどですね。薪ストーブすげえな。完全燃焼して。まあ薪ストーブはとりあえず窓付きじゃないのを買いました。特にいいかなと思って。ちょっと前に皆さんね火を楽しんでもらって。
しようかな。この服元気がないな。ね。なんか火が消えそう。あんまり効率が良くなさそうな感じなのかな。これも一つのあれで。それにしても広いな。
からんな。
くないのこれね。今日はなんか薪グリルの方があったかい気がする。薪グリルにしよう。はい、わかりました。ちょっと薪グリルで、自作の薪グリルでちょっと暖を取りたいと思います。はい、ちょっとこいつははい一回ちょっとお休みしてもらって薪グリルに変えたいと思います。買い物さそろそろ寝たいと思います。それでは皆さんおやすみなさい。